にちは、川上歌子と申します。で、おそらく皆さんから見た私っていうのは普通の元気な大学生なんじゃないかなって思います。でも実は国家指定の難病を患っています。足に動脈がほぼないんです。え、それどういうことって思いますよね。これは高安動脈炎っていう難病で、動脈に炎症反応が起こって血管の壁が厚くなってしまって、その結果として血流が悪くなったり途絶えてしまう、そんな病気です。これは実際に検査で撮った私の足の血管の画像なんですけど、細い血管がいっぱいぐちゃぐちゃあるじゃないですか。通常は太い動脈が1本すらって入っているべきところを、私はそれが途絶えてしまったから、体がこのような細い毛細血管っていう血管を作って、その機能を賄ってくれています。本来はこのように綺麗に動脈が1本伸びています。で、このように2つ比べると結構違うかなって思います。私の病気は原因は不明で、治療方法も未確立。薬で症状を抑えることはできるけど、一回かかってしまうとほぼ一生治ることはない、そんな病気です。私は生まれつきこんな病気を持っているわけではなくて、高校生の時、私の人生に突然訪れてきたものです。高校1年生の夏から冬にかけて、私は原因のわからない手足の強い痛みと、倦怠感などの辛い症状が続いていました。まあ、これは私の家族写真なんですけど、こう当時は座っている状態から立つっていう動作ですらも辛くて、この時は家族が代わりに立って私の周りに来て写真を撮っていただいたっていう、そんな場面です。当時は本来は20分で歩ける実家から最寄りの道のりを1時間かけて歩いたこともありましたし、1日に15時間寝てもなお疲労感が抜けない、そんな日々を過ごしていました。明らかにおかしいねっていうことで検査入院をした結果、私は国内でわずか7000の患者しかいない高安動脈炎だと診断されました。退院後しばらくはたくさんの薬による強い副作用に苦しめられていました。こちらの写真のように急激に不自然に体重が増えていったり、体中にひどいあざができたり、アトピーが出てしまったり、たった1年前まで元気に過ごせていた高校2年生の女の子だった私にとってはあまりにも辛い毎日でした。今でも毎日合計10錠前後の薬を飲んで、1週間に1回は自分でお家で注射を打って、定期的に病院に行って検査もしています。そのおかげで、今はこのように症状が落ち着いて元気に過ごせています。でも、みんなと同じように生活ができているかって言われれば、そうでもなくて、なぜかというと、私はこの病気によって今まで人生の中の数々の道が閉ざされてきたからなんです。体育を見学しなければいけない、階段がたくさん登れない、大好きだったダンスをやめなければいけないっていう日常の些細な場面のものから人生全体に関わる大きなものまで、私が今までこの病気によって諦めてきたことは数えきれないほどに多くあります。今日はその中でも一つ私を強く苦しめた経験を共有させていただけたらなって思います。高校生の時は私は海外から日本に帰国してきたばかりで、授業についていくのだけでも難しくて、辞書を駆使しながら必死に勉強していました。そんな私からしたら、いい大学に行って留学に行けるほどにいい成績を取ることなんて絶対不可能だなって感じてました。でも
病気にもめげずに続けた3年間の努力が報われて、私は大学では勉強を楽しみながら GPA 3.9 を維持できるくらいにいい成績が常に取れるようになりました。それに加えて英語のスコアや課外活動なんかにも力を入れて、私は念願のマンチェスター大学への交換留学のチケットを勝ち取りました。2022年秋から23年夏までイギリスで勉強することになっていました。でも2023年1月21日の今日、私はここに立っています。交換留学を断念したんです。いや、留学ごときでそんなって思われるかもしれないんですけど、交換留学って私の高校生の頃からの大きな大きな夢で、先ほど話したようにたくさんの努力も重ねてきました。それにもかかわらず、病気のために毎日服用している大事な薬が海外では手に入らないっていう理由から、それを断念せざるを得なくなってしまいました。あんなに必死に頑張っていた私が、みんなが行ける留学に行けなくなってしまったことが悔しくて仕方ありませんでした。で、留学に行けないっていう事実だけでももちろん辛かったんですけど、私が悪くて病気になったわけじゃないのに、なんで私ばっかり人生に制限がかけられていくんだろう。なんでどんどん道が閉ざされていくんだろう。もしも私が誰よりも努力を重ねたとしても、それって意味のない努力になってしまうんじゃないかっていうふうに、病気ゆえに人生の可能性が奪われていくような感覚を覚えて、行き場のない怒りと悔しさに溺れていました。でも、そんな中、私はある決意をしました。今感じているこの行き場のない怒りと悔しさは、今後1年間の原動力にしようって決めたんです。1年後、自分で振り返った時に、この期間で留学に行くよりも成長できたなって思えるように、たくさんの大変なこと、難しいこと、楽しいこと、ワクワクすることをして、毎日毎日を充実させようって決めました。で、当時は、まあ、わからなかったんですけど、あの状況でなんであんな決意ができたのかなって、今考えてみると、それは、苦しい、悲しい、悔しいっていう気持ちの後に、留学に行く人に負けちゃうっていう、漠然とした焦燥感に駆られていたからなんです。で、こんな理由惨めだなって思われるかもしれません。ましてや、今になっても、その焦りっていうのはまだまだ消えないんです。当時、辞退届を大学に提出して、よし、頑張るぞって自分に誓ったのはいいものの、留学準備をする友人の話を聞いては、妬んでしまったこともあるし、私から大きな機会を奪った自分の体が嫌いになることもあります。だからこそ、私は今、毎日毎日を充実させようと、必死にいろいろなことに取り組んでいます。例えば、学生団体で共同代表をさせていただいたり、その中で署名を立ち上げて、省庁で記者会見をしたり、馴染みのない分野の会社でインターンとして働いたり、記者になりたいっていう夢を追いかけて就職活動を頑張ったり、その中でもダブルメジャーを続けて、大学では勉強一生懸命続けたり。ただ、自分がここまでやっても、私何もしてないやって思ってしまう瞬間があります。そういう時は本当に辛いし、無力感まで抱いてしまいます。だからこそ今はいくら忙しくても辛くても自分に挑戦を続けています。ここでですね、皆さん No pain, no gain、 痛みなくしては得るものなしっていう言葉聞いたことありますよね。いや、こんな臭い言葉、辛い時にかけられても嬉しくないよっていう人が多いと思います。
で、一回自分もかけられても嬉しくないです。でも、やっぱり振り返ってみると、今ここに立ってる私を作り上げてくれているのは、過去の失敗や挫折、苦しみ、そして痛み、ペインなんですよね。病気にかかった私の苦しみや、留学に行けなくなってしまった際の、私の胸の痛みがなかったら、今ここで皆さんとお話ししている私も絶対になかったと思います。これも私がペインを乗り越えて手にした原因の一つなんです。でも、No pain, no gain っていうこの素敵な言葉は、痛みをいかにして力に変えるのかっていうのは教えてくれませんよね。私はずっと苦しいことがあれば、それにめげずに立ち向かい続けることで強くなれる、それを乗り越えられるのだと思っていました。でも、人生って時には、どうしても越えられない高い壁が突如目の前に現れてくることだってありますよね。私の場合、それが病でした。こんなに高い壁、いくら身を放り投げて壊そうとしても壊れないし、越えられないんです。皆さんもそのような壁にぶち当たった経験があるかもしれませんし、今後そんなことがあるかもしれません。で、私はそんな時は別の道を探すのがいいんじゃないかなって思うんです。確かにそれでは自分が思い描いていた自分にはなれないことでしょう。今まで自分が掲げてきた目標も達成できないかもしれない。それって本当に悔しいことですよね。私も高校生の頃からずっと掲げてきた留学っていう目標が破れた時は本当に本当に悔しかったんです。でも、塞がれた道を前に努力を続けたあなたが新しく見つけた道を進んだ先には、きっと大きく大きく成長した新しい自分がいます。もし私が留学に行けていたら、大好きな学問分野についてより専門的に学んで、世界中から来た学生と出会って新しい世界を見れていたと思います。私がなりたかった自分って、そんな自分だったんです。でも、それが叶わなかった私も今では成長した新しい、そして誇れる自分になりました。もし今ここに悩みを抱えていたり苦しいことがあるよっていう方がいたら、私はあなたに No pain, no gain だよ。すぐにいいことあるから前向いて。っていうふうなことをこのスピーチを通して言いたいわけではありません。実際苦しむことって本当に大事です。たくさん泣いて悲しんで悔しがってくじけることだって大事です。で、その中で弱ってしまった自分とか自分の気持ちも認めてあげてほしいです。私にも何にも手がつかなかった。そんな時期がありました。ただ、十分に自分をいたわったのし、その辛ささえも否定せずに包み込めるようになったら、そしたらその痛みをパワーに変えたらいいんだと思います。今、ここに立っている私を作り上げてきたのは、数々の成功体験ではなくて、数え切れない挫折の経験でした。成功は挫折のお土産でしかなかったんです。皆さんもこれを機に今の自分を作り上げているのは何なのか、そして未来の自分を作り上げていくであろうものは何なのか、ぜひ考えてみてください。で、考えている中で、あ、挫折も悪いもんじゃないっしょ。
そんなふうに思っていただけたら幸いです。で、このお話を終える前に皆さんに覚えて帰ってほしいなっていうことをお話しします。はい、悲しい、悔しい、苦しい時って何にもしたくなくなるし、絶望的な気分になってしまいますよね。私もできることならもう二度とあんな思いはしたくないなって思います。でも、辛い時や悲しい時って、新しい道を見つけて新しい自分になる大きな大きなチャンスでもあるんだと思います。苦しさや悔しみを等に成長できるんだと思います。皆さんが苦境に陥った際、胸の苦しみが少し和らいで、ほんの少しだけ前を向けるようになったら、そしたら私のこのスピーチの言葉をちょっとだけでも思い出していただけたらすごく嬉しいです。ありがとうございました。